これからのことを話そうか。続けてくれ。俺はきっとこれからも君と共に幸福の音を求め続ける。飽くなき欲求を満たすため、あらゆる破壊を尽くすことを約束しよう。仮初めの世界ではなくか。それも悪くない。くだらん嘘はやめろ。私を見くびるな。わかるかい。お前は間違いなく私よりも団長への恩義を優先する。どうだろうね。けどきっとそうかもしれない。だがもういい。タワー、私が満たされることはないのだな。ああ、幸福には程遠い。待て。意志などやはり必要なかったな。私はお前を恨むよ、ロベリア。タワー、やめろ。考え直せ。もう塔は崩壊した。止められるものはロベリア、お前しかいない。タワー、もう私たちの幸福はこの空にはないのではないか。そうか、私とお前のシミュレーションはこれまでの破壊に基づいている。ありとあらゆるものを壊した私たちのシミュレーションは正確だ。きっともはや幸福の音はない。虚しいな。だから求め続けるんだ。きっとまだあるさ。事実、君のシミュレーションで俺は新たな幸福の音を見出した。いや、錯覚さ。似たような音は集めたはずだ。悲しいことを言うな。少し疲れた。タワー、まだ話は終わってないぞ。団長の話だって。タワー、やれやれ。言葉を間違えたか。自我を持ち始めた子供を諭すのはどうも難しい。